おはモーニング。ついにこの度結婚しました。おめでとうございます。なわけあるか。ネーネが紛らわしい名前つけるからさ、みんな、はい、そうだよ、勘違いされちゃうじゃん。いやだってね、そっちの方がみんな見てくれるかなと思ったんです。それででも結婚式行くのは初めてでしょ。初めてです。結婚式によって貯金残高4桁になりました。新卒時代ネーネは3桁でした。今日はたくさん食べような。食べよう。というわけで改めておはようございます。今日はいとこの結婚式があるので緊張している坂村です。身内のハッピーウェディングに参加するの初めてなんだけど、さらに親族顔合わせがあるみたい。自己紹介というか役職言わないといけないのかな。ネオモ職、名前クロマ同士やってますみたいな感じでやってる。カッパは渾身の結婚式ダジャレを思いついたらしくお披露目すると言っていました。滑ったら続いてほしいと裏工作頼まれてます。果たして坂村家ブランディング大丈夫だろうかと不安になってる。あ、安心してください。ピエンないとこではなくちゃんとしたいとこの結婚式です。ご心配おかけしました。とりあえずヘアセットの魔法をかけてもらって準備万全。この後汗だくになりながらご祝儀袋探しの旅に出ました。到着。カッパと合流です。今日は帽子をかぶることができず髪の毛に自信がないそうで物静か。ダジャレ1回やってもらっていいですか。ダジャレ1個だけもらっていいですか。ダジャレ実は仕事を辞めてからピエンさん以外の親族とはほぼ顔を合わせていなかったので緊張します。シャンデリアで輝いてる。確かに僕が指してるわ。一応世間体を気にするお母さんは私が今何しているのか答えるとき旅人と伝えているみたいなんだけど大丈夫そう。顔合わせ終わりました。はぁ緊張した。今日のコーデは後ろ可愛い感じです。おーキラキラがついてます。さすがにジャージダメだと思った。でもおめかししてきました。キモぶりっこしないで。今日のコーディネートはどんな感じなんですか。やっぱいつもジャージで、はい、サバサ頭なんですけど、ね、結婚式っていうことで綺麗なドレスを調達して髪もセットしました。今日飲みましょう。もちろん居酒屋みたいな言い方すんのやんでって。食べ物スタミナ太郎よりもいいもん食っから。飲みすぎ悪酔い不可避の白ワイン入手。ここからは借りてきた猫のように静かにテーブルに着席していればなんとかなるはずだ。乾杯。グビグビっとおしー。ただお酒では気をつけなければいけないことがある。前回も居酒屋と勘違いしてお酒をグビグビ飲んでいたんだけど、式って急に続きましてってコーナーが始まるじゃないですか。だからうっかりお手洗いタイミング逃してその間席から動けずにみんなビンゴワイワイしてる中、私だけ開始のように緊張感のある暴行爆弾ゲームしてたもん。もう二度とあんな思いはしたくない。ごめんよたまよ、俺はもう行くよと席を立ってトイレに行けるわけがないって。しかし酒が進む料理がバンバン出てくる。グラスが開くたびにすぐに注ぎに来るんよ。コース料理が豪華すぎる。ナイフとフォークの使い方合ってるか不安になっちゃう。平林先生に教わったテーブルマナー思い出そうとすればするほど遅刻で怒られた心の古傷が痛むだけなので、思考停止。あんなにダジャレを封印しておとなしくなっちゃったカッパも、おいしい酒を飲んだことで我を取り戻し始めています。おしーの嵐で散々な一日の始まり、負のピタゴラスイッチ終了のお知らせ。口の中にサーモンが広がる。芸術作品みたいなご飯といつもより大人っぽい酒彼氏によって幸せに変わっていく。朝早起きして珍しく時間に余裕を持って行動していたの。朝ご飯なんか食べちゃってさ、そして出発しようとしたら部屋にうちの猫シャッキが来て不穏な声でにゃーって珍しく泣いてるから、どうしたのって鮭の方見たら右足を引きずるような素振りで歩こうとしても歩こうとしても尻もちついちゃうみたいな、あからさまに異常事態起きてるの。そんなこと初めてだから心配すぎて、もしかして着地失敗して足骨折しちゃったのかな、もうどうしようって半泣きしどろもどろ。鮭も泣きそうな顔でこっち見ていて、触れようとしたら尻もちつけながら逃げちゃって追いかけようとしたんだけど、床見たらなんだか汚れてるのよ。何これ珍百景まさかと思ってそっと近づいたら血毛に絡まってうんこくっついてて、どうやらそれを取ろうと床にこすりつけてたっぽい。取ってあげたらさっそうと軽快なステップでキャットタワー登っていったよね。おいしい。よくないけどよかったってほっと一安心つきたかったんだけど、床に置いていたご祝儀袋もシャッケケツだけ歩きの被害に遭っていて、最初の汗だくご祝儀袋探しにつながるわけ。そこからシャッケ対応時間ロスで間に合わなそうだったから美容室まで目的地入力してタクシー呼んで乗ったんだよね。でもなぜかおじいちゃんドライバーが最寄り駅前で停車して、すいません12時から仕事予定が入っちゃいまして汗、
ここまでで勘弁してくれませんかねって降ろされたの。でも降りたらそのタクシーの待ち時間表示されているモニターあったんだけど0人だったのよ。謎は解けないまま結局電車でボサボサ頭のまま移動することになりました。ほほほ。そして結婚式に行くたびにかけられる魔法の言葉、ユケちゃんは寂しくないの？寂しくないよなんて答えても強がってるみたいに煽られそうだし、扉の角に小指をぶつけてもがき苦しんでいる時に素通りしていく猫様たちを見るとちょっと切なく寂しくなったりするのも事実。みんなはなんて答えてる？私は最近その場で聞かれた時にシェアハウスで家にたくさん住んでるからにも賑やかすぎて一人がむしろ恋しいよみたいなことを早口オタクしゃべりで回答してしまいました。嘘なんだけど嘘じゃないからギリギリ許されるよね。同居人みたいな顔した猫たちもいるし、庭にはドヤ顔でゴミ袋から猫のトイレ袋を握りしめてたハクビシンもいたし、スパイダーマンもちらほら住んでいらっしゃる。害虫ではなくてむしろ敵を退治してくれるっていうから家賃取れないけど住まわせてる。ねえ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 、はい、あそこのケーキって食べていいの？ウェディングケーキ？うん。え、いいの？え、ダメなの？最初はちゃんと名前つけてたんだよ。トッポギーサンラータンって。その時は多分韓国料理食べたかったんだろうね。でも次第に子孫繁栄し、時には猫のおもちゃとして犠牲になったりで、イオンのフードコート並みに入れ替わり激しいので名前をつけるのは諦めました。どちらにせよ生活リズムの崩壊と集団行動が苦手なので人間との共存はなかなか難しそうです。酔っ払いがいます。まだ墨を行くっていう。まだ墨に行く。絡んできてます。やばい、ジジイに絡まれてます。やばいですともあれこんな素敵な会を子育てしながら準備してって本当に大変なことだから、しかもなんか心なしか頭はげてるんですよ。貴重な節目にこんな自分を招いてくれて感謝しかありません。ありがとうやで。ちょこんと帽子かぶって。帰り道にちょっとは結婚式で幸せをお裾分けしてもらって、さすがに運気上がっているでしょということで、毎度のこと一番くじを引いてきました。推し活大好きなネットフリックスドラマのストレンジャーシングス、めちゃかわなデモグルゴンのフィギュア欲しいんだよね。ちょっとくじ運どうかしちゃってるんじゃない？5回さらに5回と課金を重ねて敗北。私の超能力はもう消えたのかもしれません。じゃん、はい、ただいまただいま。一番くじに沼ってからタオル大収穫すぎて、大家族でも生活できるほどの量あるんだけど、でも洗濯したらプリントが剥げそうな生地だから使えず。惜しい。タオルだけが溜まっていく現象に名前をつけてほしいです。小皿はあまり当たっていないので刺身醤油入れる時にも使えるし悪くない。4個当たって柄2個ずつダブってしまう運よ。そしてコースターで事件起きたんだけど聞いてほしい。全部で6種類もあるのに結果こうなった。同じの3つも当たるなんてことある？まだまだこの先しばらくオタクとして養分となり、その使命を全うしていこうと思います。おしまい。本日もご視聴ありがとうございました。絶対遅刻できない日って朝早く起きて時間に余裕を持って準備するじゃないですか。なのに家を出る直前にいろいろ事件が起こるのってどうしてなんですかね。私やっぱり時間通りに行けない呪いにかかってるのかもしれないので、お祓いに行こうと思います。ストレンジャーシングス見てる方ならわかるかもしれないんですけど、多分私ベクナの呪いにかかってる自信あるんで、この世界からいなくなってしまったら裏の世界まで私を救いに来てください。ほんじゃんバイバイ。